モニッコ初級講座始まるよ。こんにちは、モニッコです。今回はツールの塗りつぶしについて解説してみたいと思います。さあ、こちらに塗りつぶし用のツールがありますが、まず最初にですね、この3つあります。一番横が、これが、作ったこの形状ですね、シェイプと言いますけれども、このシェイプの選択ツール、そしてシェイプの作成ツール、そしてこちらがペイントツールですね、バケツールですね。この3つになりますけれども、基本的にちょっと似通ってる感じなんですね。どれも色付けやこの周りの線の指定をするためのツールなんですね。で、個人的には一番左のこのシェイプを選択ツールでもいいと思います。シェイプを作成ツールですとね、線を途中までだけ着色をするとかですね、そういった設定とかもできるんですが、それは後でも編集でできますので、私は普段はこのシェイプを選択ツールを使うのでいいと思います。こちらであらかじめ作ってあるこのシェイプですね、こちらを押していただいて、ダイレクトにここで輪郭の線ありなし、ダイレクトにですね、この中の塗りつぶしのありなし、ストロークのありなし、そして直接このカラーですね、こういったものを決めたりということができます。もちろんここで線の幅ですね、幅も変えられます。で、このシェイプを作成でも、このペイントのバケツールでもほとんど似たようなことなんですね。使い分けされたい方はね、いいと思うんですけども、私個人的にはシェイプを選択ツールで十分こと足りるのではないかと思います。そしてその横がですね、こちらはその選択したシェイプをですね、削除するツールですね。ダイレクトにいらないものを押して削除することができます。一旦戻しますね。その後はこれ線関連のツールなので、一旦このシェイプを作成した時のですね、これちょっと一旦元の色に戻しますね。シェイプを作成した時に、この中の色と輪郭の線っていうのありますけれども、それだけの調整以外の部分ですね、細かいエフェクトをかけられる機能があります。それはですね、このスタイルというところで行います。なんですが、これそのまま単純にこの描画ツールでポイントを選択して色を変えてもですね、実はこれ色変わらないんですね。このシェイプというシェイプを選択とかシェイプを作成というツールで、これで選んで、そしてエンターなどを押してあげないと、これ色付けというか色の変化を変えることができません。必ずこのシェイプを押してシェイプとして認識させてください。登録をしないとダメだということです。で、登録をするとこのような感じで色を変えたりすることができるようになります。必ずまずその色付けをするときには、この作ったこの 2D のですね、画像に対してこのシェイプを作成というボタンを押して、必ずそのシェイプとしての登録をしてください。これがまず最初の前提になります。で、この前提ができれば、このスタイルの中の効果とかも直接見ることができます。では、いろいろやってみましょうね。まず一番最初のこちらの円は、まずはシェーディングですね。この陰影をつけるっていう感じですね。で、2個目。こちらはソフトエッジ。で、3つ目は、この輪郭の部分がこう内側ににじむような感じですね、ハロー。そして4つ目がグラデーション、線形にしたり、この角度を入力したりとかですね、いろいろな金属っぽくしたりとかですね、いろいろと選択ができます。グラデーションをつける、ここでグラデーションのスケールですね、調整することもできます。4つ目ですね。4つ目はイメージのテクスチャーってイメージを貼り付けるような機能ですね。5つ目にしましょうね。ドロップシャドウ。これは影付けですね。ぼかしの幅とかも調整したりできます。そして6つ目はクレヨンですね。
まあ、これはクレヨンで描いたようなテクスチャーにする。でですね、ちょっとこれ見てわかると思いますが、これ実際にですね、画面上でこのエフェクトをかけてにもかかわらず、全然変わってないものってありますよね。これプレビューですとね、すべてが表示されるわけではありません。作業が重たくなるようなですね、ものはプレビューでは表示されませんので、そういったものを確認したいときはですね、コントロールボタンを押しながら、キーボードの R を押してください。そうするとこのようにですね、レンダリングといって最終的なアニメーションになるときのですね、まあ、コマ撮りというかですね、1コマとしてこう書き出しが行われます。で、これが最終的に見れるアニメーションと同じものの静止画になります。こうしたこのレンダリングで確認をしていただくといいと思います。ではですね、次に塗りつぶしの下の方の部分ですね、こちらを説明してみたいと思います。まずはこちらを選択して、線幅の調整ツールですね。このような感じで太さを変えることができます。で、こちらの線幅のツールは、例えば1個だけのポイントをですね、選択して、このように変えることもできますので、このポイントの数でそれぞれ調整できますのでね、ポイント数増やせば細かなニュアンスの調整もできます。続いてはこちらはですね、この線の見える領域、これをコントロールすることができます。まあ、表示、非表示という感じですね。そしてその横はですね、これは線ツールをですね、このように横にドラッグすることで何パーセント表示させるかというですね、まあ、この中間的な表示もできるものですね。そして、まあ、これ1個飛ばして下の部分ですね。こちらはですね、カラーポイントといって、例えば、この1個だけを選択してカラーポイントをします。そして、こちらに、色付けのパレット出てきますので、この上の部分ですね、押して、赤とかですね、こういった感じで選ぶと、そのポイントからですね、色が広がっていくような感じで、まあ、基本色に対してですね、色をこう混ぜていくことができます。まあ、これ、他のポイントを選択すれば、そこのポイントももちろん色付けができます。こんな感じですね。で、この色の強度というのも設定できますから、数字を打ち込めば、その侵食する割合をですね、調整することもできます。で、この今紹介したこの線の太さとかですね、線の表示やカラーポイントっていうのは、この赤丸見てください。これアニメーションのキーフレームが打てますのでね、例えばこんな感じで線がだんだん消えていったりとか、線の太さが変わっていったりとか、カラーポイントによってだんだん色がこう途中で変わっていくような感じとかですね、こういった表現もアニメーションに加えることができます。さあ続いてですね、先ほどやらなかったこちらの部分ですね、ファイルを入れ替えていますけれども、こちらのツールはですね、曲線プロファイルというツールです。これは輪郭に作用するものですね。どういうふうに使うかというと、今実はですね、こうレイヤー分けした2つの曲線が用意されています。あ、三角、四角、丸。そして下のレイヤーはこのような感じで、ちょっとポコッと膨らんだ感じの線を描いています。ではまず使い方ですね。まず上のレイヤーをこの描画ツールの選択ツールでこのようにポイントを選択します。次に曲線プロファイルを押します。そして他のレイヤーにあるこの曲線ですね、こちらを選択するとこのように歯車のようになります。これ四角でも三角でも全く同じことができます。では四角も
選択してみますね。選択して曲線プロファイル押すとこんな感じで変わります。三角も曲線プロファイルで、でこちらですね、この曲線の方のこのポイントをいじってあげるとこんな感じで形を変えることができます。これもアニメーションができますのでね、例えば0の時、そして、60フレームの時でこんな形に変えてあげるとします。そうするとこんな感じですね、だんだん歯車の形が変わっていくような、こういったアニメーションも作れます。ということで、この塗りつぶしツールですね。様々なこうニュアンスをこのシェイプに与えてですね。見た目の形状とか色合いとかですね。そういったものをコントロールすることができます。今回はここまでになります。バイバイ。また見れば？